まもなく5番線に上野東京ライン快速品川行きが参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。この電車は15両です。この電車は柏松戸まもなく4番線に列車が参ります。危ないですから黄色い線までお下がりください。当駅では終日禁煙となっております。皆様のご協力もお願いいたします。我孫子です。常磐線各駅停車成田線は乗り換えです。ありがとうございます。5番線品川駅発車します。